はい、ご視聴いただきありがとうございます。信長の予防大使、ウィズパープキット。これは関ヶ原の戦いシナリオの島津義弘編です。前回ちょっとね、初めてすごいミスしました。作ってた、ね、あれだね、漁村とあれを全部撤去しちゃったっていうね。一斉に間違えて撤去しちゃったっていう事態に陥りました。まだね、始めたばかりでそんなにね、そこまでの被害はないかなっていうところですね。じゃあ進めていきましょう。やっぱね、待寝機せよ。起きね、やるとやっぱりそういったミスします報ね。告いたしまなす。ので、寝起き先で月ね、のこれ指示で1す。話撮り始めたんですけど、1話、2話撮ったんですけど、目はさ、月曜。確実に覚めるまでしっかりと、休憩しました。絶対8時間ぐらい経ってるんですけど、もうそろそろ眠たくなってくる頃かかしこなっまていりましうた。ね、自分の中の時間ですね。開発ケースバッテンしようか。かしこまった。まあ、お金も余ってるし、まあよかったかな。じゃあ進めていこう。また。行きま疲れす。たね。ちょっと遠いくざ、から来てちょっと疲れ決ちゃった戦のね。地へ。行こうか。ちょ、行こうか。いざ参ろうか。ちょ、もなんかもらえそうだね。じゃあちょっとここら辺の動きとかちょっと待見機よする。う。弱い相この手ことにしもましたね。容赦はしないぜ。で、加藤清康。ありがとうございます。したらこっち行こうか。どのぐらいいるんだろう。違う、義弘の舞台にも、いざ参る。義弘の舞台の方に行こう。出陣するぞ。で、部分入場して、ちょっとこいつ入れて、兵を抱えていこう。出陣するぞ。義弘も解散してもいいね。解散しようと行為してたわけなんだよ。行くとどう出てくる？出てくるか。でも勝てないな。ここまで足すと出てこない。ここなら出てくる。じゃあ行こうか。12,400、もうちょい出したいね。13,700でも出てきてくれる。これだと出てこない。これで調整していこうか。15,000出てくる。出てくるか。15,000。出陣するぞ。で、行こうか。ちくしょう。悔しいね。飽きないを始めましょう。報告いたす。先月の収支です。ご命令を。ちゃんと見とけばよかったね。行こうか。22、こっち行こうか。いざ参ろうか。こっちは取れそうだね。はっ。
ったとしたら継続あったん。まあでも継続あったん楽になったかな。うん。あと発展しようか。撤去忍びの里があったね。そっか。新設漁村作るって言ったら。はっ。はっ。はっ。承知いたしました。承認書も作る作ろう。かしこまりました。こんな感じかな。したら。どっか取ったよね。はっ。こんなもんか。あ、取れるといいね。じゃあ進めていこう。これがさ、舞台返しちゃったからこれに帰ってくんだよね。おっと、ここやばいんじゃない？電力不足か。ちょっときついね。武将いないね。この辺だったらいるのか。5000ぐらいで、なんとか、って打ってほしいな。ちょっと兵糧の減りが激しいね。我に続け。行こう。我に続け。じゃあ進めていこうか。また手前で当たるぞ。しかもなんか出さられたな、集められたな。行こうか。待とうか、これ。行こうか。出陣しよう。行くぞ。うわー、守り上げ、あ、大丈夫だ、勝てる。じゃあ行こう。待機せよ。強行82日。しかも引っ込んでくれた、よかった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 。引っ込んでくれたなら取れるよ。行こうか。進むのだ。あーでも返したねこいつ。これ一日か、一日じゃ、じゃあ取れるわ。報告いたします。表情を始めようか。特にやることないな。じゃあまあこれでいいか。農業と軍事で40、34、29。これで表情はしまいだ。兵糧減少、これね、うん、相手の兵糧は減るんだけど、これ取っとこうか。違うな、農業、農産業、これ違うね。まだこっちとか取れないからね。アクロとかも全然出てないからね。ご命令を。はっ。商業進めて。ああ、農作業や。ああ、今取ったからか。じゃあ進めていこうか。しかし、ルームさんありがとうございます。我らが力、侮ったようだな。我らの勝ちだ。
勝ちどきを上げろ。そしたらガンガン行っちゃおうよ。出陣するぞ。相当ゲーをできるはず。うん。お前ちょっと待って、ちょっと待って、お前一日だって言った、一日だって言ってたのに、何度お前一日で行かない。標高16日。一日で着く、行ったのかな、なんか。手を打とう。特にもう、出払ってるところないもんね。じゃあ、これにいて、出陣しよう。3000で出てくる。これは問題ないね。じゃあ、進めていこう。使いの者が来たようです。ああ、こうしません。バテるね。みんな、よくやってくれたな。ここ15日。あ、評論ない。まあ、今月は持つけど。これが出しすぎてるのか。1万出すぎか。でも2日と落ちるな、これ。兵糧、あ、でもちょっとしか入ってないな。まずいね。我らとて負けられぬな。の方に乗っちゃったね、兵糧は。まい。これちょっと出すのやめようかな、どうしようかな。1万5000も持っとかなきゃよかったね。部分騎乗して、部分入場か、部分入場させて、この兵の多いのをちょっと、これで多少ちょっと持つんじゃない？はい、あー、でもあれか。出陣するぞ。手を打とう。出陣しよう。うん、まあ兵糧兵がなんとかなるでしょう。じゃあ進めていこうか。報告いたします。先月の収支です。下地を。開発継続発展。かしこまった。貯水を増やして漁村にやってはっ撤去で、いらないのあったね今ね。準拳銃いらない。忍びの参考書塾もいらない。うん、こんなもんだね。新設で漁村作れるんで作ろう。はっ、ああ、ちょっと足んなかった。武者は足んないね。商業進めよう。かしこまりました。で、兵糧取引を行いましょう。ありがとうございました。じゃあこんな感じかな。進めていこう。あと1ヶ月持てばいいんだよ。1ヶ月もたら兵糧2万5000も入ってくるんだよ。64日持つんで大丈夫だね。うん、じゃこれを減らさないようにしていこう。合流していこうか。我に続け。ちょっとこれつついてやろうか。どうしよう。1600万こっちに向かってくる。50日、34日かかる。じゃあもうここから外れてる時だね。
したらあれだね、これ時間かけて15日で解散しないでゆっくり行くのがいいかもしれないね。手前で待ったりとかして。参る。うん、近づいたら待とうか。じゃあそんな作戦で行こう。使いの者が来たようです。モルゲール交渉が無理です。我らの勝ちよ、勝ち時を上げる。行こう。じゃあこのままこっち行ってみようか。進め。すんごく手を打とう。進むのだ。ちょっと疲れたので休憩しようか。ここ進め。ちょっと厳しそうだね。あー、こうしといてもよかったかもね、モーリとね。待機する。あー、でも勝てるようになったじゃん。いいじゃん。行くぞ。出陣するぞ。でこれがこっちが返したから、行こうか。こっち行こうか。出陣しよう。賛成ないぐらい出てくる。絶対嘘でしょ。勝てるね。皆の者、大義であった。交渉をついてる。交渉しましょう。報告いたします。先月の収支です。ご命令。これコイン切り替えようか。かしこまりました。プラン上に行く。41日かけて行く。じゃあこれここで待とう。また待とう。出陣するぞ。あ、待ったら解散したか。参るぞ。出陣するぞ。行きます。あら、小早川家に負けた。包丁出航しよう。かしこまりました。あれ、これ行ったと思ったん、勝てると思ったのにな。なんかしなきゃ負けてるね。かしこまった。舞台出したと思うんだけどな。まあいいや。農業進む。ちょうど入ってきたし。はっ。したら映像勝手にしよう。宿泊町は映像勝手にしよう。かしこまりました。そしたら発展漁村はないね。じゃあ新設で漁村作っとこう。はっ。なんか死にそうな部署がいるんだけど、この俺、伊藤助平っていうのかな、わかんないけど。承知いたしました。うん。死にそうな。まあいいや。最後、作ってから死んでほしい。こんな感じかな、進めてこう。鍋さんと、パンさんと。今日もさ、行ってこい。全面開放46、お願いします。命が助かるならば。我らとてございます。負けられぬのだ。助かります。したらどうしようか。部分入場134人、合流で。進め。
行くぞ。行くだけ行ってみようか。進め。ま、もしあのダメなら、こっちもあとちょっとでしょ。16日。うん。取れないようならね、そのままあれだね、講話だね。あ、護衛やってなかったね、そういえば。交渉ついてる。強行入れて交渉だ。これは無理だね。ゼロを作ってくれ。手を打とう。なんか忙しいね。いざ参ろうか。当たるねこれ多分。手を打とう。道中のコネで当たっちゃうね多分。まあ当たってもいいか。進めとこう。あ、ルート変えたから当たんない。承知しましたって矛を収める小川川さん。あなたの裏切りがなければ、ね、あの、石田三つのは勝つだと思うんだけど。交渉で。であるが、61、お願いします。切れられると思ったが、じゃあ、ここは解除。北村、話すことはない。志もう迎えが来たみたいです。果たせんか。あー死んじゃったか。お前作ってから死ね。報告いたします。先月の終始です。表情を始めようか。商業ちょっと取ってみようか。農業は全部取ったからね。38、40、30。これで表情はしまいだ。おさくお、じゃあこれと高速交換取ろうか。こんな感じかな。ご命令を。承知いたしました。で、歩兵やってなかったよね、ずっとね。この辺とか全然やってないよね。ちゃんとやろう。かしこまりました。この辺はやってあるんだね。問題なさそうだね。これってな。かしこまりました。護衛するのも時間かかるんでね、ちゃんとこまめにやらないとね。はい、じゃあ継続発展どこか。かしこまった。で、発展で。撤去だね。あ、忍びの里があったね、今ね。ちょっと親切でね、あの、漁村ね、あの、死んじゃったから。うん。かしこまった。あとは特に。大丈夫ね。はい。ということで、第3話ね、この辺でね、終了していきたいなと思います。はい。まあ、今回はまあ、小早川さん、なんか死んなきゃ強かったねって、秀明。うん。早く、石田三成のね、炎を拾ってやりたいなと思います。ご視聴いただきありがとうございました。